武田、じゃあ。はい。いつもの上司からのお茶コール。これがあると何の仕事をしていてもそれを優先しなければならない謎のルールがある。もう少しで仕上がりそうだった書類を保存して念のためクラウドにも入れて、俺は席を立って給湯室へ向かった。あれ、武田さん、またお茶ですか？ああ、新井さん、こんにちは。そうなんだよ。今日は特にひどい。給湯室で会った新人の新井さん。今日はタイミングよく給湯室でよく会う。朝からもう5回目ですよね。まだ午前中なのに。どうやら昨日の会議で面白くないことがあったらしくてさ。それにしてもひどいです。これパワハラですよ。はい、と入れてくれたお茶を差し出してくれる。俺はお礼を言うとトレイに乗せた。なんとかしたいんだけれど、本社に相談しようとすると絶対本人の耳に入るからな。何か手立てがないか私も考えてみますね。ありがとう。お礼を言って足早に給湯室から出ていく。まっすぐに課長のデスクへ行くと、ニタニタと嫌味な笑顔を浮かべていた。お茶をお持ちしました。おお、そこ置いといてくれ。あ、さっきの茶は下げていいぞ。そう言って30分前に俺が入れたお茶を指さす。そこには一口も口をつけずに、まだ温かさの残るお茶が置いてあった。ため息を噛み殺してトレイにそれを乗せると、再び給湯室へ行き、湯飲みを洗ってから席へ戻る。マジかよ。デスクに戻ると、先ほどまで作業していた書類が丸ごと消えていた。ちらりと課長を見ると、やはりニヤニヤと笑っている。こんな幼稚なことして何になるんだか。今度はそっとため息をつくと、念のためと保存していたクラウドからデータを引っ張ってくる。昭和気質な課長はデータの保存先をよく理解しておらず、クラウドまでは触れない。まあこれを触られたとしても、他にも何箇所かに分けてデータは保存してあるのだが、こんな風に林田課長は自分の機嫌次第で部下をいじめ倒す陰湿な社員。今まで数々の社員がこの人に潰されてきた。そして今の標的が俺というわけなのだ。ま、俺は絶対負けてやらないけれど。俺には使命があった。本社で働いている父親はコンプライアンス違反を取り締まる部署にいる。その父親から決定的な証拠集めを依頼されている。過去訴えがあったものの、証拠という証拠を残さないやり方をしているため、具体的に処分ができないというのだ。まあ今まで辞めていった社員の数から見ても、相当な厳罰が下ってもおかしくはないのだが、これまでちょこちょこ集めてきた小さな嫌がらせが積み重なってはいるが、これという決定打ではない。おーい、みんな集まってくれ。その時所長から声がかかった。視線をやってそちらへ向かうと、よー。そこにいたのは本社にいるはずの父親である武田一郎。驚く俺に父はニコニコと笑いかけてきた。今日からこちらの支部に本社から配属になった武田一郎くんだ。みんなもわかると思うが、武田くんのお父さんだ。親子でお世話になります。よろしくお願いします。頭を下げる父。一体どうして？不思議に思う俺にちらりと視線をよこすと、父は意味ありげに笑ってみせた。それじゃあ林田くん、あとはよろしく頼むよ。はい、お任せください。新人教育は俺の仕事ですからね。そう言って林田課長は
あの嫌みったらしいニタニタとした笑みを浮かべるのであった。武田、茶。はい。おっさんの武田、ゴミ集めろよ。おや、もうゴミがたまったんですね。朝一で片付けたのですが。父が移動してきたその日から林田課長の新人いびりは俺と父と親子セットで行われるようになった。ほとんど業務に集中することはできず、ゴミ捨て、トイレ掃除、草むしりと雑用ばかり言いつけられる。あれから1ヶ月、日々悪化していく嫌がらせ。仕事にも支障が出るほどの頻度に、さすがに俺は困り果ててしまった。課長、お茶です。おっせえよ。あ、お前、朝頼んだ書類、当然終わってるよな。朝一で頼まれた書類は、枚数にして15枚。数十分おきにあれやこれやと頼まれている今日は、ほとんどデスクに座ることもできずに、お昼になろうとしていた。いえ、まだ。んだよ、使えねえな。親子揃ってよ。ポンコツ親子にデスクなんか必要ねえな。そう言って課長は俺のデスクへ歩み寄ると、そのままパソコンの電源を引っこ抜いてみせた。あまりの行動に目を見開く。それでもここに置いてほしいんなら、昼飯返上してでも終わらせろよ。電気代無駄遣いしてんなよ。なんだよ、文句あんのか？いえ。データはすべてバックアップを取ってあるから問題ないにしても、このいびりとしか言いようのない課長の態度に、さすがの俺も我慢の限界を迎えようとしていた。じゃあな、俺は飯行ってくるわ。お、新井ちゃん、飯一緒に行こうぜ。ぽいと電源を放り投げると、入り口にいた新井さんに声をかけながら課長が出て行った。俺は盛大にため息をつく。カズマ、大丈夫か？大丈夫じゃないよ。まったく迷惑極まりない。俺には俺の仕事があるのに、あの人の仕事は押し付けられるわ。嫌がらせはされるわ。まあまあ、落ち着け、カズマ。あと半日の辛抱だ。え？父が放った一言を思わず聞き返す。そんな俺の態度を気にすることもなく、父はニコニコと微笑んでいる。俺がここに来た理由、わかるか？本社から支部にだから左遷だって課長は言ってたけど、ふふふ、まあそう見えるだろうな。そうだよな。何が面白いのか、父は含み笑いを浮かべた。そのままその場を立ち去っていく。首をかしげながらも、俺はコンビニのパンをかじりつつ、パソコンの電源を入れ直すのであった。就業時刻間際、午後もひたすら業務を邪魔されまくったが、なんとか頼まれていた仕事も自分の仕事も終えることができてほっとしていたら、武田、これ明日までにやっとけよ。え？どさっと書類の束が置かれる。これは課長の仕事ではないのですか？俺の仕事は部下の仕事。俺は忙しいんだよ。今日はもう就業時刻になりますけれど。よかったな。明日の始業まではあと15時間もあるぜ。それは俺に徹夜をしろということなのだろうか。さすがの横暴さに我慢の限界を迎えたその時、やあやあ諸君、お疲れ様です。明るい声が戸口から聞こえてきた。視線をそちらへやり、俺は目を見張った。そこにいたのは、社長、お疲れ様です。課長が元気よく挨拶しながら愛想よく近づいていった。本社にいるはずの社長がなぜ？武田さん、こちらでしたか。ああ、社長、お疲れ様です。
父を見るなり課長をスルーして近づいてくる。父は俺へと近づき、ニコニコと笑顔を浮かべた。息子のカズマです。お疲れ様です、社長。話は聞いていますよ。今日まで本当に2人ともご苦労様でしたね。そう言って社長は俺と父にそれぞれ封筒を手渡した。一体何が入っているのか不思議に思っていると、あはは、見下り班とは社長も粋なことをなさる。課長が近づいてきて面白そうにはやし立てた。役立たず親子がとうとうクビかよ。そりゃそうだよな。お茶汲みとゴミ集めとトイレ掃除しか役に立たねえんだからな。そのままゲラゲラと笑い始める。社長は笑みを絶やさずに視線を課長へ向けた。君、それはどういうことかな？いやいやいや、よくぞ聞いてくれました、社長。この親子、あまりに仕事ができなくて雑用ばっかりの毎日っすよ。それはあなたが無理に雑用を押し付けているからだし、俺が断ると矛先が違う社員に向くからであって、喉元まで出てきてた言葉を言い放つその前に意外なところから声がかかった。林田課長、先ほどから誰に社長と声をかけられているので？え？お茶を持って現れた新井さんは課長を見ながら顔面蒼白で震え出す。その方は社長ではなく会長、そして本日付で社長に就任したのは武田さんですよ。はあ？新井さんの言葉に課長のみならず俺も驚いて父と社長を交互に見る。二人はニコニコと微笑むばかりだ。はあじゃなくて、今朝社内一斉メールが来ていたじゃないですか。まさか見てないんですか？いやー、今日は朝から打ち合わせとか来客とか。おやおや、私は今日7回ゴミ捨てに呼ばれましたが、課長が席を外していたのはお昼の1時間だけでしたよね。てめえ、余計なこと。父のツッコミに睨みを利かせる課長だが、すぐに押し黙る。目の前に社長、いや、会長が1枚の書類を突きつけたからだ。解雇通知？会長、これは。重大なコンプライアンス違反だ、林田君。君の行いで何人もの優秀な社員が我が社を去ってしまった。その責任を取る時が来たのだよ。何を根拠に？証拠ならここに全て記録されていますよ。そう言うと父はプロジェクターを作動させた。そこに映し出されたのは、この1ヶ月、執拗に俺と父へ雑用を押し付ける課長の姿。画面の半分には実際の映像が、もう半分にはこの1ヶ月の課長の雑用命令回数がグラフ化されていた。これには課長も真っ青になる。武田君がこの支部に来たのは現地調査のためだよ。そして武田一馬君、君は本当によく調査に協力してくれた。その封筒を開けてごらん。はあ。言われるがままに封筒を開けると、中に入っていたのは、来週から本社勤務、社長補佐としての役職を与える旨が記載されていた。驚いて会長を見ると、すっと手を差し出される。今までよく頑張ってくれた。我が社最大の海を追い出すことができたのは君のおかげだ。何ヶ月も我慢させて申し訳なかった。これは一体。何が何だかわからずに父の方を見る。少しだけ申し訳なさそうに頭をかきながら父が口を開いた。実は俺がここに来たのは林田にとどめを刺すためだったんだ。決定的な証拠、動画がこれだけ集まれば
正式に解雇通知を出すことができる。俺が社長になる前に絶対にやっておきたかったことだった。じゃあ父さんが社長になることはずっと前から。そうだ。社員への通知は今日になったがな。驚きすぎて言葉も出ない。しかしそれは課長も同じだったようで、みるみる顔色を悪くしてその場にへたり込んでいた。それじゃあ林田君、さっさと荷物をまとめて出て行ってくれたまえ。会長、そうそう。父は課長のデスクに近づくと一思いにパソコンの電源を引っこ抜いた。電気代が無駄だからね。君のデスクはもうないよ。その後、抜け殻になった課長の荷物を手際よく新井さんが段ボールに詰め込み、ポイと車外へ放り出した。せいせいしたと晴れやかな笑顔を浮かべていた新井さん。俺は彼女に背中を押され、本社勤務をスタートさせた。社長になった父の補佐をしながら、引き続き第二の林田が出ないように社内に目を光らせている。